俺の木。あ、これは声がちゃんと入ってるのかどうか。わかんない。わかんないけど、入ってるものとして入っております。ありがとうございます。ちょっと Twitch TV の方でやってみようかなと思って配信します。これは PS 版じゃなくて Steam 版でやってます。何を調べようとしてたんだかな。よいしょ。この距離と、ゲーム画面自体にはそのチャット画面っていうのは出ないんで、大丈夫っすね、一応。なんかチャット画面を載せれるっぽい。これ配信中に画面変えれるの？そうなんだ。ちょっと今コメント欄みたいなのを見やすくというか変えてもらってます。すごっ。リアルタイムで反映されるんだ、これ。へえ。ゲーム画面と被ってたらやっぱちょっと見にくいのかな。どうしてもゲームだけやってる方は何も普通にゲーム画面しか出ないんであれですけど。明日はちょっと弱光戦なんで、弱光相手のトレモをちょこっとやって、あれか。
おれギャーバースト設定。うわー、帰っちゃった。ああ、そうですね。KS だ、キャン KS ジャンプ D ルート。まあ一応運ぶんで、KS カウンターから KS 挟まなければっていうやつは、実は軽量級だったら、KS カウンター、ダッシュ KS からジャンプ D ルートはいけるんですよ。軽量級限定なんで、無理に覚えなくてもいいんですけど、これ実はいけます。中重量級は金 S カウンター、ダッシュ金 S ってやっちゃうと、ジャンプ D コンボができない。まあ、厳密に言うならできるんですけど、難しくなっちゃう。一応、やる方法は、一応ある。ちょこっとどれもして、ちょこっとタワー行くか。こういうルートを使えば一応いける。まあ、これは難しいからあんまやらない方がいいかも。そうですね、ジャンプ PP のやつ。軽量級だったら結構現実的。ジャンプ PP のやつはもうちょっと、ほんとあんま安定しないんでやめた方がいいですね、正直。うはあったらない。なんかあったかな。なんかを調べようと思ってたんだよな。前対戦した時の、あ、思い出した。メイだ。ちょっと、よくわかんないことが起こったんだよな。ジャンプ攻撃の指導は、重力補正がかかるんで、基本的に、浮かしづらいというか、浮かしてから、ジャンプ D で浮かしてからコンボするっていうのは基本的には当たらないっすね。軽量級を除いて。ジャンプ S カウンター、金 S からジャンプ D って言っちゃうともうダメなんですけど、軽量級とかだったら、直接ジャンプ、金 S を挟まずにジャンプ D ってやったら、一応拾い直すことはできます。あ、間違えた。これめっちゃ不思議だったんだよな。これ勝てるよな。これ実戦でめっちゃカウンターで負けたんだよな。はは、あ、
そう、竹原さん、あれなんですよ、うちの奥さんに、せっかく設定したんだから、いい加減やれよって言われて、ツイッチでちょっとやることに。なんかジャンプエース、対戦お願いします。あ、嫌です。対戦は嫌です。嫌です。ジャンプエースは、なんか、まあいいか。メイとかだったら、カウンターヒットがして、こういうのでもいいんだけど、これなかなかカウンター判定、カウンター非カウンターの判定出ないよな。これでも、おとついメイと対戦した時に、めっちゃ負けたんだよな。なんで負けたんだろう。あ、こうなってたのか。あー、違う違う。早すぎたのかな。ドンピシャで狙ってたのに、かなり負けてたんだよな。それでだいぶ、まあ、軽量級にジャンプエース、結局、ダッシュ投げとかに対して、バックダッシュジャンプエースとかでカウンターヒットを取る場合とかだったら、結構、狙っていいと思いますね。こういう感じで。みたいな。なんかレイアウトおしゃれ。ああ、もうこのレイアウトは、僕はこういうの全くできないんで、全部うちの奥さんが作ってくれました。なんかおしゃれですよね。すごい。すごい。まあ、投げはバックジャンプとか、これでも十分いいんだけど、バックダッシュしても、壁を割る。で、ジャンプエースの話をちょっとするんだったら、結構狙いどころ、ジャンプエースカウンターの狙いどころとかっていうんだったら、まあ、この組み合わせのそのソルのガンフレームの時とかがもろにそうなんですけど、まあ、こういうのをして、裏回っちゃった。これでもいいんだけど、これだったら壁割りまでいける。そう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 。こういうのをちゃんと狙っていく。狙っていって、少しでもダメージを上げて状況を有利にしていくと、結構、勝ちに近づくと思う。これでもいいんだけど、ただ、これは本当に画面中央の話で、
ジャンプ S、ジャンプ D ってジャンプ S が、そうですね。低すぎるとそうなるんですけど、でも、状況的に、いきなり、何もない状況で、いきなりジャンプ S で突っ込むっていうような使い方もう、まあまあ、あるっちゃあるかもしれないけど、それだったらジャンプハイしたらいいし、なんか確定反撃っていうか、確定反撃を取るときに、こういう使い方をするっていうのを覚えておけば、まあ、低空で出るってことはあんまないかな。ジャンプ S の早出ししないと、ガンフレームにカウンターヒット取れないから、これもう全然ガードされちゃうし、ガード設定しとこう。これそう思ったんだけど、ダッキャンできるよな。無理か。無理だわ。全然無理だわ。これただ、自分が画面端背負ってるときに、間違えた。どれか。これだったら、実はこうしなきゃいけないんだよね。これは結構、このソル、対ソルの組み合わせで結構やっちゃうんやけど、画面端を背負ってる場合は、あんまりジャンプ D をやらない方がいい。ジャンプ S 当てて、裏に回るっていう状況が、まあ、起こる。起こるからやめた方がいい。ジャンプ D するのは。ここでジャンプ D しちゃうと、なんか反対側に飛んじゃって、これはうまくいけた。もうちょいかな。うわーい。こうなる。から、まあやめた方がいいかな。なんだろうな。アクセルで2敗とかだったら、その空振り硬直的にちゃんとクーダーをぴったり合わせてたら、ジャンプハイでもかくるんじゃないかな。ジャンプ S の方が発生早いから確定しやすいっていうことはあるんやけど、全然。あとは相手の対空見て、ジャンプ S の方を使うっていうのはあったりする。同キャラで結構あるんやけど、クーダジャンプハイは落ちるタイミングなんだけど、クーダジャンプ S は落ちないっていう。3番にしようか。バックダッシュかな。これは落ちるんやけど、こうなる。これランダムサイズでした方がいいな。スタ3番と4番。ジャンプハイを落とそうとするタイミングでタッチパンを振ると、ジャンプ B、ジャンプハイしてくれよ。ジャンプハイしてくんないんだけど。あれなんでジャンプ S しかしてない。ジャンプ S、俺どっちもジャンプ S で上書きしたバカか。
はい、OK。今度ジャンプ配信して。低めかな、もうちょっと低め。低めとかで狙おうとすると、タッチパン対空を結構そのジャンプ範囲の低めとかでギリギリ引きつけて狙おうとすると、発生の関係でジャンプ S に負けることが多いから、結局こういうことが起きるのをわざと狙ってそのジャンプ S で突っ込むっていうのはある。まあ前パンすればいいんやけど、どっちもね、前パンやったら絶対落ちる。ここぐらいまで引きつけて大丈夫やけど、ジャンプハイだったら、ああ、間違えた。早すぎる。相打ちしたり。そうっていうのは結構ある。だから同キャラでもタッチパン対空を狙ってる人にはやっていいと思う。全然クーダージャンプ S ってって感じかな。そうはなんかあったかな。メインの時にやるべきだった。これ海君見てるかな。なんか山田、なんか立ち回りで山田向こうが暴発してガードした時に何がいいんだろう。立ちガードしなきゃいけないのは知ってるんだけど、どうしたらいいんだこれ。立ちガードしなきゃいけない。ジッパーとかで食った方が早いのかな。これノックロックは鬱陶しいよね。ソルとかだったらボルテックスじゃないんやけど。チャット欄のコメントが消えちゃうのか。ちょっと設定してもらいます。山田でもなんか困るよな。もうガードして何もないようにすればいいんだけど、わかんねえよな。結局どうしたらいいんだろうな。何なんだろうね。本当わかんないんだよね、結局。立ちガードしろって言われたんだけど、立ちガードしてどうする立ちガードしてどうする。ダッシュ立ちガードダッシュ立ちガードみたいなことですね。いやふと
ペーパー打つ。こうなるよね。工夫がして。いやいやいや、まさかこんなことはしないでしょ。あ、結構取れんだ。マイナ54、そうだと思う。まあ、技が出た後の硬直だから、技が出て、終わって、技が出終わった時の硬直かな。分かんなかったら空話した方がいいのかな。こガードなるよね、これ。違う気がするわ。あ、こういうことする。何なんだろう。こういう距離とかで離されたときに、いいのかな、こういうので。足払いがいいのかな。リッパーしないと偉いことね。めっちゃ怖いな、これ。まあ、足払いリッパーだったら全然簡単なんやけど、いいのかな、これ。ほとんどないけど、こんな状況。ちょっとタワーのぞっか。カードでいいと思うけどね、本当に。食らう方が一番まずい。あ、やば。やべ。うわ、めっちゃ経験者入った。貫通すんだ。
ああ、どこ行っちゃった。あれどうラララララララ。あべ、勝ったわ。あ、やばいやばいやばい。使おう。近い近い近い。いい勝負でした。ダメ。いやあ、やべ。あ、死んでたなこれ。おっしゃおっしゃ。うわっ。やべやべやべ。確定してる。またいつでもお相手します。みんな四方八方飛んでるな。すごいなこれ。どういう光景だ。あ、どっか行っちゃった。手裏剣のところロマキャンかなんか使われてたら結構危ないんだけど、つい撃ってしまった。いい感じに人が埋まってんじゃん。もっちやってるのか。あ、服装で。いいよ。男。あ、
どれぐらいだろう。試してみるか。これ、きつかったら、申し訳ねえけど、一戦で終わる。ラがね。あ、きついごめんめっちゃ多いよ。うおい。いや結構きついこれ重い。できなくはないか。あ、できなくはないからちょっとやるか向こうがいいのであれば。いやはフードあらう。あれおお、あれライド出んかった。うわーってー。あで方がいいな。今回は私の勝利ですね。きついかな。ちょっと重いしね。あれ多分遠いのは普通にノックワークでそうなっちゃってるんだろうな。しゃがみガードしちゃってて。うわあ、あれか。っていうか昔はセーバーガードしたら大体足払いの距離になってたんだけど、なんか今ならないんだよな。なんでだろうあれ。どっか行った、ごめん。今回は私の勝利ですね。さああれフックさんいなくなってる。あれででででででで
別のところに行ったな。アンバサダーの人と対戦してんじゃん。あはお、アクセル。ちゃんと調べ直さなきゃいけない。もうセーバーガードしたらもうディッパーでいいかもしれないな。そういえばちゃんと調べてなかったな。あ、なんでアクセル使いなのにこの BGM 流してる。ああ、勝てない。いけか。うわー、見てる。おのうわー、切れてるよ。危ねえ。まあ、かっこいいからね。コリオだね。しかも GG2 のやつでしょ、これ。やべ。いやー、いいだよ。10だから絶対確定するわ。やばいやばいやばい。あー、セーフだった。なんというか髪留めが取れた時にこれが流れるよね。8回7回ダウンしたら流れるとか。8回も7回もあのゲームでダウンしてたらその負けるやろ。ごめん。ノリで打つな。うわっ、やるよ。死なないのか。絶対無理だわ。っていうかなんで相殺したの。
あ、いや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 。しよう。オッケー。セイクならバーストが前背先端とかだと当たらない。いい勝負でした。ボックス。あーごめん。うわ出んかった。しんどわあ勝っちゃったー。ジャンプ S ライドじゃなくてジャンプ SD ってキャンセルしてからライドしないと。ほい。うまっ。どうだいけるわ。クソか。ああもうそれ詐欺です。いい勝負でした。ジャンプ愛高め、そのレンガになるやつとか多分結構判断が難しいと思う。暴れ潰しもできるしレンガもできるしみたいな。さんどこ行ったんだ。うおう、やばい、やついた。帰ろう。あ、いいのだ。いいのも全然このバージョンは本当に対戦してないな。アクセル戦は、ラッシュガードだと思うかな。クーダもやっていいけど、帯電させてフードゥルの方が安定するような気がする。うわまた懐かしい BGM だな。好きなのかなやっぱみんな。死ぬほど聞いたわこれ好きなんだよなやっぱみんな。たまたまかもしれないけどね。リグザードの回ほんと好きだわ。かっこいいよね。届く。これ前パンで割れないよ。またいつで
あー絶対違う。おおやる。割れるわ。使うべきじゃなかったな。そんなことなかったまたいつでもお相手し。ポリテが結構好きなんだよね俺。もう一回ポリテの回使いたいんだけどな。あれコスみたいなやつで出してくんないかな。あ、もしかして重い。そんなことない。あ、重いか。ごめん、34とか35とか出てるわ。うわすごい。けえ。あ、やばいやばいやばい、負けた負けた。よいしょい。あれ繋がってる。今回は私の勝利。確かに繋がってなかった多分重いんだろうな。ちょっとなんか変動してたな、数値が。申し訳ないことをした。あいつ帰ったかな。よし、いない。なぜすれ違う。海外っぽい気がする。これ丸ボタン押したら走れるんだ。いつもこうやって移動してた。へえ。すごっ。すごっ。
プレマとかしかしないからさ、プレマしてると別にダッシュとか使わないからさ、びっくりするんだよね。あんだけのあったんや。ちょっと何人か見に来てくれてると思うので、最近ちょっと意識してること、なんか例えばこうカウンターヒットしたときに、これは当たらないって言ったんやけど、ダメージ取りたいなと思ったときに、リスクゲージがちょっとでも溜まってるときとか、まとまったダメージを、体力状況的にも取りたいなーってときに、いつもやったら、こうやって、あれ張り付いて。こういうことをするんやけど、ジャンプアイカウンターから、こうやってダメージ取るか、もしくは、ゲージを節約するか、節約したら、20ぐらいの差が出ると、頑張ってもこんなもん。あら、なんで。これは確か無理だね。俺らは取んないぞー。20ぐらいの差があるけど、ゲージは、10% ぐらい増しっていうか増えてる。で、近すぎると思う。ベイパーエクラがあったんないかな。で、じゃあ、リッパーダッキャンとかにしようとしたら、もう当たんない。重力補正がかかってるから。ね、当たんない。こうするとか、結局そんなに変わんない。エクラをしても。ダッキャンをしても。ため出すと当てたら一番ダメージが伸びるんだけど、ロマキャンキャンセルコンボとかをやると、ダメージは20ぐらい下がるけど、ゲージは10から15ぐらいは溜まります。なんだけど、で、青キャンを使うとさ、ダメージが大して変わらないのに、ちゃんとゲージ回収をしてるっていうのがあって、やっぱこっちにしていきたいかな。特にジャンプ攻撃カウンターヒットした時っていうのは、その確認できる猶予があるから、そのいきなりさ、暴れ潰しの金エスかなんかがカウンターヒットして、そこから確認してくださいってなったら、できなくはないけど、でもこういうことになるんよね、やっぱ。できるけど、できるけど、もっと余裕があるときっていうのは、ジャンプ攻撃カウンターしたときの方が余裕あるから、これちょっとむずいけど、頑張ったら、確かにね、8とかダメージは伸びるから、でも別にその8を捨てても、ゲージ返しはしっかりあるし、ため出すとのコンボをしても、同じゲージの消費量で、ため出すとのコンボだったら、ゲージは全然回収できないんだけど、
青キャンを使ったらゲージ回収も見込めるし、ダメージもちゃんとロマキャンため、リッパーロマキャンため出すとの構成と近いぐらいのダメージが出るから、そうそうそう、ジャンプハイ指導、ジャンプハイカウンターとか、まあ、状況確認でジャンプハイ振って、相手が通常技を置いてた状況とかだったら、まあまあ、そういう状況とかでも全然。ジャッコーだったら、どうかな、なんかあったかな、ジャッコーだったら、ジャッコーの通常技の振り方で、まあ、ジャンプハイか。まあ、対空ミスって、ジャンプハイ食らうって状況はあるけど、通常技空振ってジャンプハイが刺さるっていうのは、まあ、あんまりないかも。足払いした時に上からかぶせて、ジャンプ攻撃をかぶせて、で、ジャンプハイが当たるっていうのはあるかもしれないけどね。うわでも、結局カウンターヒットしないから、これ。まあ、これはちょっとあと、その、オクラセキンエスとかは、個人的にその暴れ潰しで、まあ、やって、オクラセキンエスがカウンターヒットしましたとかっていう状況の場合って、なんかね、まあ、相手キャラにもよるんやけど、まあ、しゃがみ攻撃の暴れを金 S で買った時とかだったら、まあ、狙ってもいいっちゃいいけど、まあ、相手との位置をちゃんと見とけば、じゃあ、こう足払いかな。とか、もう絶対勝てないんだけど。あれ何がいいかな。打撃を当てたら人気暴れで勝てないから、こういうのは絶対勝てないから、これだったら勝てるけどね。プライチ取れてるから。ジャンプ攻撃でいっか。オールガードにして。うわ水橋近いとやっぱこういう確認の方がやりたいかなって思う。わあ届いてない。あとはその配電してるかどうかをやって、まあ、そこから暴れ潰しを狙うとか、まあ、投げチャージみたいな状況を作って、オクラセキンエスってやった時に相手の投げ間以外からオクラセキンエスってやってでカウンターを取りに行くっていうのも全然あり。投げスカのためにわざわざバックステしなくても、まあ一方的に潰せる場合があるから。うわーいしゃがみ数いいんやけど、もう投げスキが確認できたらノーゲージでも絶対ダメージは出るから。なんかキーエスカウンターの時はイダキーエスって結局そのキーエスの暴れ潰しがキーエスの認識間合いギリギリぐらいの時にキーエスカウンターしても次のビダキーエスが出なくて遠征になるから、結構なんかちょっと状況的にはあんまりって感じ。
なんかこっちが、打撃を潰す目的で金 S の暴れ潰しを選択したときは、まあ、なんかあんまり無理して、画面位置だけ確認しといて、まあ、発信届くんだったらマイハイフードルのパーツを選択するか、まあ、帯電してる状況、だからチャージ重ねみたいな、あとはエクラか。ってやったときに、投げスカを確認して即、投げスカを確認して、違うな、投げ回り金 S をやって、相手が投げ暴れしてて、そこでたまたまカウンターヒットした時とかに、なんか、ダッキャンとかをちゃんと確認してできたら、まあ、帯電でかなり美味しいことになるかな。起き上がりにしよっか。起き上がりの投げとかに。結構、俺、これが好きなんだけど。でもめっちゃでかいしダメージは。ミスっちゃっても、まあ全然、状況的には、特にそんな問題はない。これはこうなっちゃうからあんま良くねえ。わい。2S を入れ込むような状況をある程度整理しといた方がいいかも。キー S をやった時に、なんかね、2S で暴れ潰しをする状況っていうのがあるから、ディレイ 2S を狙いに行く場合と、キー S でさっきの投げと見せかけて投げ回りキー S みたいな状況とかだったら、キー S、2S って入れ込んだらダメだから、キー S でちゃんと止めとかないといけないけど、金 S をガードさせるような前提の連携とかだったら、まあ、ディレイ 2S とかやっても、そう、使い分けるって感じ。暴れ潰し目的の金 S と、ガードさせる金 S、2S。で、金 S、2S の何が強いかって、レンガだから、相手が昇竜とかそういうのをこすってたとしても、絶対割り込めなくて、で、金 S ってあくまでプラス1取れてるんだけど、相手の打撃暴れみたいな、こすってる最速打撃暴れみたいな下段のに結構弱かったりするから、こういうのなんだけど、これ絶対間に合わないし、こういうのでも潰れるんだけど、結構ね、潰しても届かなかったりさ、するから、橋近かったら、こういうのすごくリターンが出るようになるんだけど、だけじゃなくて、しゃがみ S で暴れ潰しすることもできるから、こういう最速、金 S などの暴れっていうのは、こういう感じで、もしこれが、例えばチャージ置き攻めの後とかだったら、うわー、ガードして。リバサでなんかしてるわ。ごめん。みたいな。あと俺が結構好きなやつがあって、ごめん。押しちゃってるね。レンガ組むか。できるかな。タッチガードにしても多分レンガになるかな。ダメだな。隙間空いてんな。これはレンガなんだけど、ちゃんとやればフォルトジャンプ S もレンガになるから、こんな感じ？このしゃがみ S に暴れ潰しを入れても
あー、ちょっと遅いね。もう、おい、今のできてただろう。あ、これはキンエスがレンガになってなかった。これちゃんとやれば、フォルトジャンプエース、着地キンエスもレンガになるから、こんな感じで、みたいな。ダメージをちゃんと取れるようになる。空大 FD にするのはジャンプエースの、ジャンプエースのタイミングを速くするため。滑空したいだけ。ジャンプハイと、ジャンプハイとキンエスで、実はね、ジャンプハイでもう同じように恋愛できるんだけど、これジャンプハイからキンエスってやったら実は隙間が空いててさ、これいくよ。これ投げられるんだよね。でも空大フリーってやると、空大フリージャンプ S ってやると、うわー、あ、下手。空打がちょっと遅いかな。空打が遅いね。空打が遅い空打が遅いよ。空打が遅い。あれー、もうちょっと深めに当てるか。ほら、やっとできたよこれがレンガになるからどんだけ時間かかってんだ。空大フリージャンプ S ってやったら着地金 S がレンガになるぐらい、なんかそのジャンプ S を深めにガードさせれて、かつチャージ空打 FD ジャンプ S もチャージ空打ジャンプハイもレンガになるぐらい密度が濃いって感じだからやったりするんやけど、海外勢がこれを結構好きで、海外の買い使いがで、最近これを取り入れつつ、まあ仕様っていうか、あれってジャンプ攻撃を FD でキャンセルしてるらしい。だからFD ボタンを使ってもあれが出ないんだジャンプ攻撃をフォルトレスキャンセルしてなんかああいう挙動になってるっぽい。だから仕様にしたんでしょ。バグなんだけど多分バグという名の仕様、おそらく。でこれと結局もう普通にしゃがめ S、 レンガしゃがめ S ね、普通のダッシュしゃがめ S も結局ちゃんと投げとかで割れなくできるから、これでちゃんとタクをかけるみたいな感じ。あー、多分そうだと思う。ジャンプ攻撃したから落下軌道になる FD で上書きみたいな。ジャンプ攻撃を FD でキャンセルしてるっぽい。多分ね。なんかそんな話を聞いた。って感じで投げから組み立ててるかな。で、話を元に戻すと、結局その相手の小技暴れとかそういうのに対して、キーレス
正直言うと、相手の打撃暴れに対して、なんか、じゃあ一応同情しか完璧だった場合は成立しないってこと？多分そうだと思う。本当に完璧に同情しなる。だから FD ボタンで出ないでしょ。カックって。ほら。出ない。まあ、空打はね、空打の硬直があるから FD が出るわけがないんだけど、空打の出始め絶対硬直があるからさ、FD が出るわけないんだけど、わわわわわ。えーっと、こんなもんかな。ああ、そうそうそう。で、と、打撃の暴れ潰しを最近やってるときは、ほんと小技ぐらいしか狙ってなくて、なんかその、P、遅らせ P ってやるとか、2K の暴れ潰しとか差し込みとかを狙うようにしかしないから、最近。こんな感じだ、最速でこそれでも大丈夫みたいな。で、その、相手キャラによって、なんかその、まあ、しゃがみ打撃で、しゃがみ小技で暴れるようなキャラに対して、その、最近思ったけど、こういうカウンターを取った時に、これが当たるからさ、橋近いと。こっちでいいじゃんってなった。PS とか、まあ、かなりガードしてたら、確かにね、最速気味じゃない、遅らせファジー暴れみたいな感じでやってくれてたら、で、かつこっちの禁 S の認識範囲内に入ってたら、まあ、暴れ尽くしができるんだけど、こういう小技でも、ちゃんと端が近いとリターンが出るから、まあ、それでいいかなって思い始めてる。特にその 2K とかしゃがみ P が4フレとか持ってるキャラとかに対してこういう暴れ潰しをこうやると、まあ、向こうも完全にこすってくる読みになるんやけど、勝てない。 P 前ハイは勝てない。5フレ暴れには。6対打ちじゃなかったっけ？ P 前入って。キャラ変えて試したのか。確か6が相打ちだったはず。ここは、無理。会社番号でしょ？うん、勝てない。うん。で、次6フレ。6が確か相打ちだった。あ、相打ちだよね。うん。そう。だから隙間6フレなんだ。タッチパン前入って。あ、シャガパン前入も一緒なんだけど。相打ち。6。でも、シャガミじゃなくてよかったか。でも、これは勝てるんだ。これは確か4フレ対打ちだったはずなんよね。4フレこいつシャガパン確か4でしょ。
てるわけもなく。勝てるわ。じゃあ3か。ガチで勝てるのは。あ、チップでもよかったな。あ、チップの方がいいか。チップの立場の立場の方がいいか。そう、前系前ハイはマジで強くて、俺は本当にこればっか使うんだけど、まあ、欠点を言うんだったら、レバーダッシュした後にとっさに入力しようとして、入力をこねちゃって、こねるって、斜め下を2回入れちゃって、ライドが出るっていうぐらい欠点。たまーにある。ほら。サンフレでは絶対勝てない。あれ、地方のシャオバン、なんで一方勝ちしてるんだろう。4は相打ちじゃないのかな。まあ、いっか。まあ、タッチパンこすってくる、まあ、サンフレのタッチパンでいいや。じゃあ。とか。下段で暴れれるよう、暴れてくるようなキャラと相手に対して、小技でカウンター取りに行って、かつ、端が近い。あ、そうそうそう。だからそういう時はね、もう本当に、もうやめる。やめるしかない。前ハイを打つのをやめるようにする。しかない。化けるのが怖いからもう、止めるしかないみたいな感じ。結構ね、マイハイフードルの距離が長いから、これは全然。軽量級は当たるんだけど、ね。こういうのもね。あら。あら。ちょっと。前系前ハイはしゃがみ限定かな。カウンターヒットしてたら、もう今回は P も K も前ハイは絶対繋がるから、金 S からシャガパン前ハイは入れ込んで、まあこういうことをしたりするんだけど、なんかシャガパンの暴れ潰してやるときに、相手の、まあ下段暴れとかだったら、あ、そっか別に、あれだ。こいつもしかして、タチパンが4だったっけ？シャガパン4じゃないかもしれない。疑惑だぞこれ。あ、これタチパンが4だ。ごめん、シャガパンじゃあ5だ。これを例えばタチパン暴れをしてくるやつに対して、間違えた。当たんないのよね。しゃがみ限定だから 2K 前ハイは。しゃがピー 2P 前ハイはしゃがみでも当たらないね。 2K 前ハイはしゃがみでは当たります。
あ、そうそうそう、小技カウンターのおかげ。タッチから繋がってるやつは。だから相手の暴れの選択肢が、まあ、4フレだったら立ち技、4フレ3フレだったら、まあ、立ち技で暴れることがあるから、こういう暴れ潰し選択するときに、まあ、リターンはどうしても薄くなるから、まあ、2K 前ハイを使うようなことはちょっと微妙かもしれないけど、まあ、ちょっと前にやってたジャックオーとか 2K 暴れとかを、シャンピー暴れとか 2P 暴れとかをしてくるんだったら、っていうか、まあメインだと思うから、こういう小技で触って、隙間が、こう密度が高いような暴れ潰しをやって、一気にリターンを取りに行くみたいな。うわー、なんでか、どうしたらええんや。とか、これだったら入れ込みになっちゃうから、これだったら、確認ができるんだよね、ちゃんと。で、ガードされてたら、もう普通にキャンセルからするか、別に他の選択肢を取ってもいいし。これ、暴れられてる前提なんやけど、暴れてない場合だったら、もう一回ずっと片目を検索して、こうやって。みたいな感じで。みたいな感じで。みたいな感じで。そうそうそう。スタンスもいいし。おとなしくなってるなと思ったら、別に投げに行ってもいいし。それこそこうやって、あ、もうさすがに黙ったでしょとかなってるんだったら、全然こうやって。やって、まあ、こういうちょっと方向に入ってるかな、今は。これがなかなか結構、機能してるから。密着だとね、当たんないね。ねうわー、間違えた。こうなるんよ。で密着だったら、こっちに変えなきゃダメ。あ、違った。失敗するの。これ当たんないよね。スライド立ち上げちゃんとしないと。これでもいけるね、全然。2手前入の方が安定か。むずい。化けるよな。ダッシュボタン使うと絶対化けるんだよな。なんかボケんだよね。遅い。絶対出てるもんな。あ、むずい。できたー。これレバーだったらね、化けないよね、俺。ダッシュボタン使うと化ける。
だと思う。ボタンダッシュ後の 2K の入力時に多分3が触れてるせいだと思う。なんかでもね、レバーだと出ないんだよね。わあ、ほんとなど。ちゃんと多分レバーはやり慣れすぎて、ニュートラルに戻してるんだよな。ちゃんとね。斜め下入ってないから。当たんないから、これを殺しないとダメなんだけど。できたー。いや、むずい。まあ、もしダウンオイズになったとしても、フードルの持続を重ねればいいじゃんみたいな感じはあるあ、だからもう3人入れてる時点でもダメだと思うああ、だと思う。絶対に 2K するときに3ってやってないよ。何したってやってないかな。こんなところかな。フィシオ。これマジでなんで10匹ずつなんだろうな。なんか100匹ぐらいダメ ?100 匹ずつとか項目に入れてもいいと思うんだけどね。いや、つらい。ボタンダッシュ万能なんやけど、なんかその、先行入力が結構効くからさ、そのレバーでもいい場合もあるかな。最速ダッシュするときは、ボタンダッシュの方がよくって、本当に細かく間合い調整するときに、前歩きじゃなくて、前ダッシュの間合い調整するときに、なんか、ボタンダッシュだと走り込みすぎてってタイミングが取れなくて、あんまり良くなかったかな、自分は。だから、あんまり使わなくなっちゃった。結局ね。レバーレスにしてた時とは、ほとんどボタンダッシュしか使ってなかったけど、あれは、まあ、レバーレスだからしょうがない。知り合い誰もいないか。新キスクって名前でラブレザル。新キスクじゃないよ。ツッコミ待ちか。新キスクではありません。なるほど。あんまり公式の設定よくわかんないけど、そんな感じなのかな。まあ、今日は結構いい時間なんで、こんな感じで終わりたいと思います。
なんか、だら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 喋ってるだけなんで。ありがとう。フォローして何がどうなるか全くわかんないけど、いいことはあるんでしょう、多分。これ、どうやって終了させるのかわかんないから、今からもたもたすると思うんですけど、とりあえず配信自体は一旦これで終わります。はい、ご視聴ありがとうございました。いえいえ、喋ってくれる、話しかけてくれる方がすごい嬉しいんで、ぜひ、またやった時に、ぜひ見に来てください。では、お疲れ様です。ありがとうございました。お疲れ様です。